粗品です。せいです。うん。ラッハイ。で、昨日の続きで。オッケー。講師答え。いやー。当てれたなー。いや、反省。反省は情けない。光の当てれたわ、よく考えたら。次はじゃあ、せいやさんが。あんまり言ってないけど、実は好きな漫画アニメを書いてもらって、僕が10個の質問で当てます。でも、やっぱもう言ってるよな。もう、ヒカルの好きなんもなんとなく、俺も知ってたし。うん、そうね。ちょっと待って、俺も調べとこう。じゃあ、いいですか？OK。でもな、ジャンプではないやろ、もう、ここまで来たら。なあ。もう、ジャンプではこうへんで。どうぞ。はい、それはコロコロコミックですか？いいえ、舐めやがって。人生コロコロコミックみたいやけど俺。最悪や。あ、これむずいな。いや、めっちゃむずいよ。雑誌は俺絞らんとこかな、まだ。あ、いや、めっちゃむずいこれ。それはバトル系ですか？はい。おー、バトルやな、これは。バトルやな、これは。むずいな。めっちゃむずいよ。うわ、当てれたわ、ヒカルの子。バトルか。いや、バトルじゃない方がよかったな。そうやな。あ、多いもんな。バトル戦うんやろ。言ったことあると思うねんな。まあ、それはジャンプですか？聞いとこ。いいえ、これ多分調べんでもそうや。え、ジャンプとコロコロ以外に何かあった？そういう。めっちゃあるわ。めっちゃある。やばい、俺分からんぞ。サンデーとかチャンピオンとかってことか。え、バトル、それは、調べとこ。能力を使ってバトルする系ですか？え、能力を使ってバトルする系？うん、能力使わんとバトルする系ってある？その何にもせんってこと？もう体一つでと。まだ間に合う？質問変えんの。間に合います。窓口、はい、まだ空いてますんで。それは能力使うよ。あんま言ってないやろ。そんな言ってないな。あれ、でも今なんか神回避した。マジで能力使わんとバトルするやつなんじゃん。もうそれしかないみたいな。それを悟られへんようにしたんじゃん。それは能力を使ってバトルする系ですか？はい。おお、そうか。わかんないじゃん。はい。あ、分かったかも。バトルってだけで、うん、なんて絞ろうかな。え、ジャンプじゃないんあれ。これで分かった、すごいよ。その作品タイトルにカタカナ入っていますか？正式ちゃんと見るわ。入ってないのこれ。いいえ、ほら。来たわ。おい、来たかも。あ、でももう5個使った。タイトルから絞るしかないな俺は。あ、カタカナか。はい、カタカナが入ってますか。まあまあ、いいえでいい。うわ、まあまあ、後じゃない。全部入ってんねん。まあまあ、後で分からんけど。その作品、いや、カタカナ入ってへんってもう結構やな。な、どうやって絞ろう。めっちゃあるよ、カタカナ入ってない作品なんか。これ分かったすごいけどな。相当俺の話覚えてるというか。その作品のタイトル、いや、まだまだ遠い。ひらがな一文字で、あと全部漢字ですか？内訳ね。熱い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 
いいえ。うわマジか。マジか。何やと思ったのな。でも鋼の錬金術師かなと思ったんですけど、直感で。ああ、鋼の錬金術師は俺通ってないな。1個目のなんか怖いので見えたと思う。ああ。ちょっと待って、今何個質問した？やばい、振り出し戻ったな。いいよいいよいいよ。いや、これはめっちゃむずいと思うで。え、俺雑誌絞ってないっすよね、まだ。ジャンプいいえ、あー、もう雑誌でいくか、とりあえず。で、バトルで能力系やろ。確かにな、雑誌絞られたら逆にジャンプ以外やから、知ってたらやられるな。でもな、雑誌絞ってからも知らんねんな。でも視聴者のために。それサンデーですか。あかん、めっちゃむずい。ちょっと待って、やばい。これお前ようたどり着いたの、俺の時あんなに絞って。俺下手なんか質問。いや、まあ、ジャンプで当たったからな俺。バトル系やろ。でも能力バトルはもう分かってんねん。てタイトルもっと絞ろうか。漢字とひらがなんかどっちかやろ。喋り続けてな。あえ、でもさ、あ、なんか喋り続けてんのこいつ。アルファベット言ってみるか。いや、あ、ああビクシャーもう。やわらはバトルじゃないもんな。スポーツやもんな。言ったことありすぎるか。やわら。やわらな。あら、雑誌でした。ああサンデーの。やわら好きですよ。あかんわ。それは。もうな、候補が出てきてへんねん、まず。まあ、絞らなな、バトルで。バトルで絞る。いや、バトルで絞るって、お前。欲すなよ。本気すぎるやろ。早いから質問して、帰ろうぜ。これラスト、これ。あの、箱目。はい。うん。あ、じゃあ、アルファベットですか、タイトル。え、アルファベットのみってこと？うん。いいえ。ナルトみたいな。いや、いいえ、いいえ、いいえ。地獄や。ちょ、質問悪いわ、俺の。バトルやねんな、でも。バトルですよ。ほんで、ジャンプじゃないのが気色悪い。サンデーでもないんやろ。まあ、確かにな。あ、チャンピオン、ガンガン。ガンガン。それは、あ、チャオとかいろいろあるからな。リボンとか。バトルないやろ、リボンとか。あれ、ちょ待って、カードキャプターさくらとかそっちあんのかな。あ、バトルやな。お邪魔女ドレミとかさ、プリキュアとか。女が主人公ですか。いいえな。あと一個もう。なんかない、名質も。アニメやと思う。じゃ、なんで急にチームなの。おかしいやろ。いや、あまりにも。おかしいやろ。ほど遠すぎて。まあ、いいよ、みんなでじゃあ、5人の脳みそで。うん、確かむずすぎるもんな。アニメやと思うから。あたしんち的な、それこそ。漫画じゃない。アニメでしょ、いいから。うわぁ、俺だから無駄なし。なんか。午前中にやってたんか。ああ、なるほどな。ああ、とか。アニメな。なあ、もうちょい近づいてほしいな。漫画が原作じゃないやつな。なんか面ある、いい質問。あれいっぱいや。トリコってジャンプやっけ。ああ、トリコ。まあ、トリコはもう言うてもな、好き。そうか、アニメオリジナルか。うわ、え、女が主人公じゃないねんな。で、アニメオリジナルで、もうちょっと絞る。だからアニメオリジナルにもベットして、そういう感じで絞るか。午前午後。でも俺それ分からんな、午前午後。NHK ですかとかな。NHK やろ、こんなやつ。10本アニメとかじゃん、知らんけど。もう行くで。NHK で放送されたアニメですか。いいえ。はい、ありがとう。じゃあ、こいつ何にも聞き出されなかった。やばい、ほんまにやばい。何にも分からん。でも、分かった。ウルトラマンとかそういうこと。
ウルトラマンのアニメとか仮面ライダーとかそういうことお前戦隊もんとかいやアニメって言われるわね特撮なウルトラマンやないやアニメちゃうってあれアニメオリジナルにしようでもないやろそんな男が主人公のアニメ初のやつあるかないな聞いたことないな帰るでじゃあはいお前なんか透けてなんか見ようとしなんかどんだけおもんないコーナーやねんこれ現地で待10個質問したとおりに見えたあかんほんまにおならバトルやろはい能力やろはいで日本外が舞台やろ言ってないお前11問目質問すなお前はいじゃあアニメオリジナルではいはいあれやすこはいはいあー分からんなー何もじゃあ分かりましたウルトラマンで何かウルトラマンウルトラマンのいきます正解は7つの大罪ですはぁ言うてなんか言うてたな言うてたやろそれもやってたしなディアンの好きみたいななんて言ったら近づいてこれ雑誌なんなんマガジンまあむずいよななんて言ったらいいなんやろいやまあむずいと思う漢字と開かれます7つの大罪いやだからそうこの組み合わせでバレたかと思ったけどマジ7つの大罪意外と好きやねんなディアンヌが好きですよし皆さん高評価そしてチャンネル登録お願いします